引っ越し決まったけど困惑中。いきなり不動産屋行っても希望条件がありすぎるし悩みすぎて迷惑かけちゃうかも。できれば外出とかしないでゆっくり探したい。そんな悩みにこのアプリ、なんと理想の物件が速攻で出てくるの。この部屋割っていうのがついてたら2年間毎月最大2000円家賃が安くなるから4万8000円お得しちゃう。住みたいエリアを指でなぞって検索できたり、約70種類以上の条件から絞って探せるこだわり条件検索も超便利。さらに周辺環境まで詳しく載ってるって欲しい機能と情報が完璧すぎでしょ。私が使った紙アプリできる物件を探したい。条件も場所もこだわりたいけどすぐ引っ越しできてできれば家賃は安いところがいいってわがまま条件でもこのアプリ使ったらなんと理想の物件が速攻で出てきたの。この部屋割っていうのがついてたら最大2年間で毎月2000円家賃が安くなるから4万8000円お得しちゃう。住みたいエリアを指でなぞって検索できたり、約70種類以上の条件から絞って探せるこだわり条件検索も超便利。さらに周辺環境まで詳しく載ってるって欲しい機能と情報が完璧すぎでしょ。私が使った紙アプリはかなりいい物件は早い者勝ち。
you